富岡八幡宮例大祭、遺骨見物においでの皆さん、今日はあいにくの天気ですが、行事は予定通り行われます。足元が濡れて滑りやすくなっていますので、十分気をつけてください。傘を差している皆さんは、先端が人にぶつからないよう、周りの方に十分気をつけてお進みください。各
朝車をしているお父さん、思わぬ方向から押されて怪我をする恐れがあります。確かおんぶに変えてあげてください。ご協力ありがとうございます。